どうも、クラゲピザ松丸です。鈴木です。朝までやりそうということで、今日もやってまいりました。松丸くんの、大好きな、地元浜松市の話をしたいなと思います。チャンネル名変えますか？何にする？浜松市チャンネル変える？もうクラゲピザの浜松市チャンネル。もうクラゲピザもいらないんだよね。もう浜松市チャンネルとしてやっていけばいいんじゃない？ああ、それもいいかもしれないけどね。まあ、ありがたいことね、見てもらえてますから、ありがとうございます、はいはいはい、ありがとうございます、今日はですね、はい、僕が静岡県浜松市で18歳まで、はい、いたんですけども、地元です、ね、地元です、はい、でその中で、まあ、今も帰省するたびにですね、うん、通う思い出の、お店がいくつかあるので、その中の今日は麺編っていうことで。麺編いいよ。ヌードル編です。いいよ、やっぱラーメン見るって言うからねラーメンとか麺は見るって言うからね。あ、そうなんですか、でこれはもうそのみな、あのたくさん美味しいお店はたくさんあります、うん、なのでその中で僕がその高校時代まで通ったりとかしてて、うん、大好きだったお店で今も行くっていうお店を今日は紹介したいと思うので、松丸の好きなお店とね、好きなお店、うん、で他にもいっぱいありますけど、うん、今日は、2つ紹介させていただきたいなと思いますので、よろしくお願いします、はい、みんな見てるけ楽しいな。何こう喋りかける時間なんだろう、俺だけがいない時間なんだろう祭りだやいそうやいそうやいそう朝までやいそうやいそうやいそう、まあじゃあまずラーメンですね。あ、いいね。これは浜松市内の人だったら、うん、もうみんな絶対に知ってるっていうお店なんですけど、ラーメンサンタさんです。サンタさん、はい、どういう字ですか？もう漢字で、三に、太いで、太郎の中で、サンタ。サンタさんね。ラーメンサンタさん。ここはもう僕も高校生の時とかは、うん、本当によく通いました。うんうんうん、もう部活帰りとかで、うん、土曜日とかね、うん、その、お昼ご飯をどうするみたいな時とかは、友達とめっちゃ通って、うん、でテレビとかでもよく紹介されるお店なので、おー、もう浜松の人たちからしたら、うん、今更何言ってるだって思ってると思う、うんうん、何言ってるだって思ってると思いますけども、なんでいつもそのカメラの前の人と喋ってるやっぱ会話できるんだね、うん、浜松の人たちがみんな待ってるからいや待ってくれてるのありがたいですよね単純にね。そうそうそう、でまあ豚骨ベースのお店です、ラーメン屋さんは。うん、で、まあ、種類はもういっぱいありますけども、うん、僕は、醤油豚骨が大好きなんですね。うん、で、ちょっと前に、テレビでも紹介されてて、その時は、味噌豚骨が、全国の地上波で、うん、紹介されてて、うん、味噌はあんまり自分は食べたことないから、うん、次帰ったら、自分もその味噌豚骨ちょっと食べてみたいなって思うんだけど、もうこれ浜松の人たちからしたら、うん、これ懐かしいなって思うと思うんだけど、うん、これが、なんかね、不定期で、店主さんからもらえるこのトッピングチケットの、そのサンタの贈り物、サンタの贈り物がこれ、これがなんて言うんだろう、いつくれるかが全然わかんないの。そんな気まぐれなご主人、気まぐれな形で、これはもう本当に昔からそうなの。だからもう高校生の時とかはこれもらえる時にもう4枚とか5枚ぐらいくれるのね。一気にくれるの。はい、ありがとうねって言って。普通、なんていうの？そういうサービス店ってさ、ラーメン屋さんとかで、チェーン店だったら、そう。なんか食べた後に、じゃあ大盛り無料券みたいなのもらえたりするじゃん。そうそう、1枚とかじゃん。違うの。なんかその不定期で、4、5枚ぐらいポンポンってくれる。あれなんじゃない？そのコピー機の、なんか、調子いい時に出してるだけなんじゃない？俺はもうサンタが大好きだから、うん、これがもらえるのが楽しみで。嬉しいね。で、これが、だから俺は今結局、期限とかないから、うん、帰った時に使ってるから、うん、それが連打でもらえた時には、うん、もう俺一気に10枚ぐらい持ってたりとかするから、うんうんうん、で浜松に帰る機会がさ年間少ないじゃない、うん、だから、まあね、東京にいるからね。そうね、だからもうトッピング兼金持ちになってるのよ俺。もうトッピング兼じゃない、財布の中に。何がトッピングになるの？まあ多分画像出してると思います。そうで、まあ煮卵とかチャーシューとか、うん、白ネギとか、うん、まあコーンとか選べるっていう形になってて、あーいいね。そうで、これで、ね、もうサンタみんな好きだと思うんですけど、うん、浜松の人たち、うん、だいたい白髪ネギ、この白ネギってやつですね、うん、白髪ネギをみんなトッピングする。僕もそうです。
白髪ネギ、白ネギ醤油豚骨のラーメンに白髪ネギトッピング。そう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 、うん、だから今は大人だから帰った時にこれで、ネギをトッピングしたら、うん、プラス自分の金で味玉をトッピングしたりとか、うんうん、海苔も増やしたりとか、うんうん、そういう風にして食べてるんですけど、うんうん、まあラーメンサンタさんおすすめですので、行ってみたいね。これはめちゃくちゃね大好きなお店です。美味しそう。はい。祭りだやいそうやいそうやいそう朝までやいそうやいそうやいそう。もう一つ、うん、紹介したいのが、うどん屋さんで、はい、トクトクっていうお店ですね。トクトクさん。はい。これは、今日も、調べたんですよ。今回紹介するにあたって、うん。そしたら、俺は浜松だけのお店かと思ってたんだけど、うん、全国展開してるというか、チェーン店だったみたいで、でも、俺は、自分が住んでる、この関東圏では、うん、自分は見つけられたことがなくて、うん、でも、まあ、関東圏にもいくつかあるっぽくて、うん、で、俺はそこの、まあ、トクトクさん、もう、多分だけど、もう、赤ちゃんから行ってるんじゃないか、みたいな。母親も好きだし、ね、ばあちゃんも、じいちゃんも好きで、みんなその近所に住んでたから、うん、もう多分、もうちっちゃい時からずっと通ってるお店。だから全国にはあるけど、うん、そう。松前の中では地元の味、ね。地元の味。で、今も帰ったら、行っちゃう形。で、もうめちゃくちゃ大きいんだ。その、もう丼が、もうほんとこのぐらいある。ツルトンタンみたいな感じ。みたいな感じ。で、レンゲも大きい。で、1玉から3玉まで、うん、選べるシステムで、うん、同じ値段で。あ、無料なの？そう。だから、それで、まあ、食べれる時だったら3玉いっちゃうし、うん、で、ね、カレーうどんも美味しいんだよね。うんうんうん、で、まあ、カレーうどんにエビをトッピングする、うん、エビ天ぷらトッピングするっていうのもうまいし、普通のお出汁の効いているうどんも美味しくて、うんうんうん、で、まあ、とにかくもう、俺が、もう小学校の時から見てるおじちゃんとおばちゃんで今もやっていただいてるのよ。そのお店が。だから、行くと変わらずにそのおじちゃんとおばちゃんがいるっていうのが、すごいね。いい。天ぷらも美味しいんだ。天ぷらもめちゃくちゃ美味しい。豚骨ベースの、スープもあるし、カレーもあるし。うん、豚骨ベース？豚骨ベースもある。俺は。なんで？そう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 。まあ、だからちゃんぽん風な感じだよね。まあ結構今おしゃれなうどん屋さんとかって結構そういうの多いと思うんだけど、まあそのトクトクさんでもそういう形でも食べられて、うんうんうん、まあその丼物とかもあったりとかするから、うんうん、まあそこは美味しいので、うんうん、まあまあ浜松の人からしたら知ってるよってなるとは思うんだけど、うんうん、まあ行く機会とかがあったりとか、ちょっと久しぶりに行ってみたいなって、もし懐かしいなって思ってもらえたら行ってほしいなっていう形になりますね。だからサンタさんと、うん、トクトクさんね。そうですね。今回はサンタとトクトクが僕は思い出の場所っていう形で大好きなお店っていう形になる。いいね。だから見てる人でね、うん、思い出ある人いたらなんかコメントで、うん、そうそうそう、僕これ好きですとか、そうそうそう、で逆に教えてほしい、今の浜松こんなお店があるにっていうのが教えてほしいね。あったら次僕が帰った時に行けれるんでお前のためだけかいやいや、ぜひね、鈴木くんにもね、また一緒に行ける機会がね。まあね、ちょっとね、うん、タイミング見てね。そうそうそう。まあ今、まだね、いろいろありますけど、そうそうそう、ね、行けるようになったらちょっと、そうそうそう、浜松市ロケ、うん、できたらいいですね。はい。はい。じゃあ今回はこんな感じで、最後、いつもの、いつものやつ、いつものやつ、お願いします、じゃあ。いや、みんな見ててくれてると思うけどさ、今回も高評価とチャンネル登録、よろしく頼むに、やらまいか高評価お願いします。チャンネル登録もお願いします。また見てねー。